次に連合市民の会を代表して野村育代議員の質問を許可します。野村議員。皆さんこんにちは。代表質問の機会を与えていただきありがとうございます。連合市民の会を代表いたしまして、通告に従い質問を行います。昼ご飯を食べた後でちょっとほわっとするかもしれませんが、最後までどうぞよろしくお願いいたします。市政運営方針はじめにで、市長は就任以来これまでの間、豊かで誇りのある枚方の実現に向け取り組み、豊かで誇りのある枚方とは、魅力ある多様な選択肢がある枚方に住むことで、あらゆる世代の皆様が町への愛着や誇りを持つことができる、枚方に住んでよかったと思える、心の豊かさを実感できる、そんな町であると考えていると述べられました。そんな町、豊かで誇りある枚方への歩みを加速させるため、2017年29年度の市政運営に対する基本姿勢と、それぞれの施策についての基本的な考えを述べられました。町への愛着や誇りとは具体的に何でしょうか。それを確認するためにも質問を行いたいと思います。先の上野議員と重なる質問もありますが、重なるということは、それだけ注視されていると内容だということで、そのまま質問をしますので、ご了承のほどよろしくお願いをいたします。1、重点施策について、1括弧本市の人口減についての市長の認識について、市政運営方針の重点施策の中で枚方市の人口の現状について述べられています。市長は就任時の所信表明において、市長選挙に立候補されたきっかけとして、本市の人口は減少傾向が続いており、このままだと枚方市はいずれ消滅してしまうのではないかという危機感を覚えたからだと述べられていました。確かに転出超過の状況は続いてはいますが、その要因として観光庁の宿舎や府営住宅の建て替え等に伴う転出も考えられるかと思います。市長に就任されてから1年半を迎えようとしていますが、本市が消滅してしまうのではないかといった危機感を今もお持ちなのでしょうか。見解をお伺いします。2括弧人が集まるまちづくりの推進について、1外部有識者について、人が集まるまちづくりを推進する上で外部有識者などの意見も踏まえていくとされていますが、これは何を想定されているのかお伺いします。2、枚方市駅周辺再整備について、市政運営方針において市長は枚方市駅周辺再整備ビジョンのさらなる具体化に向けて取り組むとしていますが、枚方市駅周辺の町の将来像はどのようなものなのか、合わせてその実現に向けて具体的にどのように取り組みを進めていくお考えなのかお伺いします。3、氷ヶ丘地域での町づくりについて、氷ヶ丘地域については現在老朽化した氷ヶ丘図書館の建て替えや中央公園の整備など都市基盤整備に取り組まれていますが、これらのハード整備に合わせて UR 都市機構の賃貸住宅団地を活用した取り組みを展開していくとされています。そこで初めにお聞きしますが、市長はこの氷ヶ丘地域においてどのようなまちづくりを進めようとされているのかお伺いします。4、葛葉駅周辺の交通環境の改善について、葛葉駅周辺の交通環境の改善に向け、駅前ロータリーの整備に関わる基本設計に着手し、平成30年度までに改善策をまとめますと市政運営方針で述べておられます。葛葉駅のロータリーについては、特に朝夕の通勤通学時間や
雨の日は送り迎えに来る一般車がメインロータリーに流入し、ロータリー内は騒然とした状況で、バスの運行に支障が出ている状況が見受けられることから、これまでも我が連合市民の会の大橋議員から質問や要望を重ねてきたところでございます。過去にはサブロータリー内にある一般車の乗降場への誘導を促すための路面表示や啓発看板の設置等が行われてきましたが、効果は見受けられません。昨年6月定例月議会では、大橋議員の一般質問への土木部長から平成27年度に交通量調査や渋滞要因分析等を行い、今後は成果を踏まえ、整備の具体化や国費など財源確保、また整備手法など検討を進めてまいりますとの答弁がありました。数年前には葛葉港北コミュニティ協議会から、また最近でも近隣自治会から、危険な葛葉駅周辺の安全性の確保や混雑の解消に関する要望書の提出があり、連合市民の会としてこうした地域の声に寄り添い、昨年12月5日には連合市民の会として危険な葛葉駅前ロータリーの改善について市長に要望書を提出させていただきました。こうした流れから今回市政運営方針に明記していただいたことについては歓迎しております。地域やバス事業者の切実な声から、私たちとしては子どもさんも含めて安心して葛葉駅に送り迎えができるよう、一定の停車スペースを確保した上で、バスやタクシーなどの公共交通機関と自家用車の通行空間を分ける設計を行うべきだと考えておりますが、この点、どのような整備を予定されているのかお伺いします。括弧3、安心して楽しく子育てできる環境の充実について。1、保育所の待機児童対策について、市長は妊娠・出産から子育て期にわたる切れ目のない支援策を今後さらに充実させていく必要があります。とりわけ保育所の待機児童対策については、年度途中での待機児童の解消に向け、平成31年度当初までに500人の入所枠の拡大を目指しますと述べられました。選挙公約にも掲げ、これまでから待機児童対策を最重要施策に位置づけ、取り組みを進めてこられています。昨年、国会では保育園落ちた日本シネのブログが取り上げられ、待機児童問題が大きくクローズアップされました。私自身、2人の子どもを保育所に預け、働いてきましたので、仕事に復帰するときに保育所に入所できるかどうかは重要なことでした。いわゆる潜在的な待機児童も含めた通年での待機児童解消にしっかりと取り組んでいただきたいです。そしてそもそも市長は何のためにこの待機児童の解消が必要と考えておられるのかお伺いします。2、地域拠点施設について、市長の重点施策である安心して楽しく子育てできる環境の充実のため、今回新たに北部支所内に開設する地域拠点施設は、どのような人が配置され、どのような取り組みを展開しようと考えているのかお伺いします。また、市民にとってより身近な地域で、健康や子育てに関する相談、支援が受けられるためには、葛葉地区だけでなく、さらに複数の開設が必要だと思います。市として今後どのように整備していく予定でしょうか、お伺いします。4、子どもたちの未来への可能性を最大限に伸ばす学校教育の充実について。グローバル社会を果敢に生き抜く力、確かな学力について。グローバル社会を果敢に生き抜く力をしっかりと身につける教育が必要です。とありますが、それはどういう力であり、どういう教育なのでしょうか。また、全中学校区に学力向上に特化した専門のコーディネーターを配置し、確かな学力の向上に向けた取り組みを推進しますとありますが、確かな学力をどのように考えておられるのか、
また学力向上に特化した専門のコーディネーターとはどういうものなのか教育長にお伺いします。丸2番、全国学力学習状況調査について。全国学力学習状況調査の結果をもとに全国平均との比較分析を行うなど、学力状況をより分かりやすく公表するとともに、分析結果等をもとにより効果的な施策につなげてまいりますとありますが、分かりやすく公表するとはどういうことか、またより効果的な施策につなげるとありますが、どのような施策を考えているのかお伺いします。丸3、障害のある子どもの支援策について。私は障害のある子もない子も共に学び共に育つ環境づくりが大切であると考えています。現在医療的ケア、例えば痰の吸引や導尿等が必要な子どもが在籍している学校もあると聞いています。市政運営方針では障害のある子どもを支援するため支援教育コーディネーターを配置するさまざまな取り組みを進めますと述べられていますが、さまざまとは具体的にどのような取り組みがあるのかお伺いします。括弧5、高齢者が健康で生き生きと暮らせるまちづくりの推進について。枚方市でも高齢化率が 26% を超え、市民の4人に1人は65歳以上の方になります。さらに今後高齢化はますます進み、特に75歳以上の後期高齢者が増えていくことが予想されています。それに伴う医療や介護の負担が懸念される中、高齢者が健康で生き生きと暮らせるまちづくりはどの自治体でも大きな課題となっています。枚方市はどのような視点からこの課題に取り組んでいくのか、また取り組みを進める上で何を重視していくのか、市長のお考えをお伺いします。6括弧、共同によるまちづくりの推進について。1、地域担当職員制度について。共同によるまちづくりの推進に向けた取り組みの一つとして、本市では地域に市職員を派遣する地域担当職員制度が昨年6月よりスタートし、12名の地域担当職員が枚方市コミュニティ連絡協議会のブロック会議等に参加され、地域の公共的課題を解決するために地域の皆様と一緒に議論を重ねるなど、さまざまな活動に取り組まれていることと思います。コミュニティなどで個人的に思われていることもお聞きする機会があります。そこで制度導入後、地域の皆様の反応などこの1年の取り組みについての総括、そして総括を踏まえた今後の制度の在り方についてお伺いをしています。7括弧、将来世代に大きな負担を残さない徹底した市政改革の推進について。市長は就任されて以降、将来世代に大きな負担を残さない徹底した市政改革とのフレーズを掲げられています。この将来世代に大きな負担を残さないとは、本市の行財政運営においてすべての公的な投資を抑制し支出を抑制していくことを基本的な考えとしているということなのでしょうか。一方で市長は中学校給食の全員喫食や今回の市政運営方針には述べられていませんが、第二子以降の保育料の無償化、18歳までの医療費助成などの子ども施策をはじめとしたいわゆる公約施策を挙げておられますが、いずれも実施にあたり今年度にわたって大きな財産負担を伴うものと思います。長期財政運営の見通しを拝見しても、事務事業や補助金の見直しなどの行財政改革に取り組んだとしても、こうした公約施策の実施について現実味があるようには思えません。可能性が低いたくさんの公約施策を掲げ続けるより、まず今枚方に住まれている方がより住みよい町であると実感していただけるような
まちづくりが重要なのではないかと思いますが、市長の言われる将来世代に大きな負担を残さない徹底した市政改革とは何なのか、基本的な認識を伺います。次に人事給与制度について伺います。伏見市長は今回の市政運営方針におきまして、職員のやる気をさらに高めるメリハリのある制度構築を図るため、新たに審議会を設置するとされています。そこでまずお聞きしますが、本市ではすでに昨年の4月に外部有識者である人事給与に関する評価員を設置されていると思うのですが、新たな審議会と既存の人事給与に関する評価員とはどのような関係性であるのか、また審議会ではどのようなことを審議内容とするおつもりであるのかお伺いします。2、主な事業について、1、安全で利便性の高い街を築きますについて、1、特殊詐欺に対する防止策の強化について、現在新聞やテレビなどにより詐欺被害が多発し、被害金額も多額になっていると報道されていますが、大阪府や本市の詐欺被害はどのような状況なのかお伺いします。健やかに生きがいを持って暮らせるまちづくりを進めますについて、1、人権が尊重されるまちづくりについて、市政運営方針で、すべての人の人権が尊重されるまちづくりを進めますと述べておられますが、すべての人とは誰を対象としているのかお伺いします。また人権教育や啓発活動等を通して、一人一人の個性や価値観、多様な文化を認め合うことのできる人権感覚の醸成に取り組みますと述べておられますが、どのような姿勢で取り組んでいかれるのかお伺いします。2番、男女共同参画社会の実現について、市政運営方針では男女共同参画社会の実現に向け、男女平等教育の推進や多様な性への理解促進を目的とした啓発に取り組むとともに、配偶者からの暴力については相談窓口である枚方 DV 相談室の周知や予防に関する啓発事業を進めますと述べておられますが、市長が考える男女共同参画社会の実現とはどのようなことなのかお伺いします。3、障害者の就労支援について、障害者の就労支援についてですが、知的障害者、精神障害者を一定期間市の非常勤職員として雇用し、市役所での業務経験を生かして一般企業への就職につなげるチャレンジ雇用制度を創設されるということですが、その経過や内容についてお伺いします。また今後の見通しについてもお伺いします。3、一人一人の成長を支え豊かな心を育みますについて、1、福祉と教育の連携について、これまでからも子どもに関わるさまざまな課題に対しては、必要に応じて福祉と教育委員会が連携し取り組まれてきたと思います。先日テレビで見えない貧困という番組を見ました。各自治体の実態調査の中で一番大規模調査を行った大阪府の子どもの生活に関する実態調査の中間報告の内容、剥奪状況から見えない貧困が可視化され、見えてきた実態と課題が報告されていました。本市でも先日中間取りまとめの報告をいただいたところですが、どのような課題が見えてきたのでしょうか。この度市政運営方針で示された福祉と教育の連携を一層強化しながら取り組むとは、具体的にどのように考えているのかお伺いします。3、市政運営に対する基本姿勢について、1、豊かで誇りある枚方、選ばれる町、枚方の魅力、挑戦について、本市の魅力をさらに高め、枚方に住みたい、住んでよかったと思える選ばれる町を目指すとされて述べられていますが、まず枚方の魅力をどう考えておかれるのかお伺いします。
これで1回目の質問を終わります。清水市長。連合市民の会を代表されましての野村議員のご質問にお答えいたします。まず本市の人口減について、私の認識についてお答えいたします。本年1月に総務省が公表した平成28年の住民基本台帳人口移動報告によると、本市においては742人、前年が1090人でしたが、742人の転出超過という結果でございました。昨年に比べ、回復傾向にあるものの、依然として転出超過が続いている状況であり、これに歯止めをかけることができるよう、危機感を持って取り組んでいかなければならないと考えています。次に外部有識者についてお答えします。外部有識者の活用につきましては、市民の定住、市外からの転入促進につながる施策等を実施していくにあたり、専門的、客観的見地から助言をいただくことで、より効果的で魅力的な取り組みとすることを目的としております。次に枚方市駅周辺再整備についてお答えします。枚方市駅周辺の町の将来像につきましては、ビジョンの趣旨を踏まえ、駅前広場周辺や市役所付近に集中している人々の行動範囲を広げることによって、町全体にゆとりを創出するとともに、人が主役のにぎわいのある町を目指しているところです。私としましては、本市の中心市街地にふさわしく、市民の皆様や市外からも多くの人々が集い、商業や交流、にぎわいの中心拠点となるよう、地元権利者や関係事業者等と連携協力するとともに、自らもリーダーシップを発揮し取り組んでいく考えです。次に氷ヶ丘地域でのまちづくりについてお答えします。昭和30年代に開発された氷ヶ丘地域では、現在 UR 都市機構において氷団地再生事業に取り組まれています。また本市では図書館や公園などの都市基盤のリニューアルに取り組もうとしております。こうした氷ヶ丘地域の基盤再整備を進められようとする中、ハード整備だけでなく、ソフト施策と合わせて一体的にまちづくりを進めることが、より効果的な町の活性化につながるものと考えています。こうした思いから、 UR 都市機構と昨年11月28日に包括連携協定を締結しました。今後 UR 都市機構と連携しながら、若者世代の入居促進や子育てしやすい環境づくり、高齢者の健康づくりなど、定住促進につながるようなまちづくりを進めていきたいと考えています。次に葛葉駅周辺の交通環境の改善についてお答えいたします。葛葉駅前ロータリーの整備につきましては、これまで交通量や渋滞要因分析など、現況を把握するための調査や、またバス、タクシー事業者や交通管理者である警察の意見も伺ってまいりました。平成29年度からは、それらを踏まえ、基本設計の委託発注を行い、最も効率的、効果的な改善策と合わせて、国費などの財源確保や有利な整備手法についても検討しながら、平成30年度までに基本設計を作成していきます。次に、安心して楽しく子育てできる環境の充実についてお答えします。まず、保育所の待機児童対策については、子育てと仕事を両立させたい世帯の増加により、保育所のニーズが年々高まる中、いつでも入れる保育所は、子育て世帯にとって切実な要望となっています。500人の入所枠の拡大により、この要望に応えていくことが、安心して楽しく子育てできる環境を作り、
ひいては町の魅力向上や少子化の改善に寄与するものと考えています。次に地域拠点施設には保健師が常駐するとともに、必要な場合には管理栄養士、歯科衛生士、心理相談員等が執務します。またここでは妊娠届時の面接相談、妊娠、出産、子育てや健康に関する相談に応じ、必要な情報提供や関係機関との連絡調整を行います。地域拠点整備の今後の予定については、まず北部支所内に開設する地域拠点施設をモデルとして運営し、成果と課題を整理する中で検討していきます。次に高齢者が生き生きと暮らせるまちづくりの推進についてお答えします。高齢化が着実に進行する中、持続可能な介護保険制度を維持し、若い世代への負担が過重なものとならないよう、高齢者の方々に健康で生き生きと過ごしていただくため、介護予防事業を積極的に進めていきたいと考えています。取り組みの視点としては、まず枚方市の高齢者により元気になっていただくことから始めたいと考えています。個々の高齢者の方の心身の状況はそれぞれ違いますが、要支援など軽度の方の中には、適切なサービスにより元気を取り戻す可能性の高い方がたくさんおられます。この4月からスタートする介護予防日常生活支援総合事業では、そのような方に再び元気になっていただくため、リハビリテーション専門職を活用した新しい生活支援サービスを実施していきます。また元気な高齢者の方には、できる限り長くその元気を維持していただけるよう、身近な集いの場を拡充し、誰もが必要とされ役割があり、活動の機会や場のある環境づくりを地域とともに行っていくことを重視しております。次に地域担当職員制度についてお答えします。地域担当職員制度につきましては、各校区コミュニティ協議会において、その役割についてさまざまなご意見がある中で、コミュニケーションを深めながら信頼関係の構築に努めてきました。この1年の総括につきましては、今年6月を目途に取りまとめる予定で、今後は共同の視点を持ちながら、地域への関わり方に工夫を凝らすことで、公共的課題の把握に努め、共同によるまちづくりの原動力となる制度としていきます。次に、将来世代に大きな負担を残さない徹底した姿勢改革の推進についてお答えいたします。本市が持続的に発展していくには、魅力あるまちづくりに向けた公約施策の展開を図ることも、現在の取り組みを検証し、将来にわたって質の高い公共サービスを提供していくことも共に必要であると考えています。時期を逸せず着手しなければならない施策、あるいは大きな負担を伴う施策など様々でございますが、必要な施策については長期的視点に立った財政収支に留意しながら検討し、財源のめどを携えた上で実施に移していかなければなりません。そのため、常に改革の視点を持って、行政経営の効率化や事業の選択と集中を図るとともに、負担の見直しを断行していくことなどを通じ、財源確保を図っていくものであり、こうしたことが将来世代に負担を残さない徹底した姿勢改革であると考えています。次に人事給与制度についてお答えします。新たな審議会につきましては、現在の人事給与に関する評価員制度をさらに発展させる観点から、枚方市附属機関条例に基づく市長の附属機関として設置するものであり、同審議会においては人事制度に関するそれぞれの専門分野に精通した複数の委員によって、多角的かつ専門的な視点から人事給与制度のさまざまな課題についてご審議いただく予定としています。次に、特殊詐欺に対する防止策の強化についてお答えいたします。まず、大阪府の特殊詐欺の被害状況ですが、平成27年の被害件数は1170件、被害金額は約41億4000万円、平成28年の
被害件数は1633件、被害金額は約52億6000万円となり、被害件数、被害金額ともに過去最悪を更新しました。次に、本市の被害状況ですが、平成27年度の被害件数は68件、被害金額は約2億3000万円、平成28年度の被害件数は102件、被害金額は約2億2000万円となり、被害金額はほぼ横ばいであるものの、被害件数は大幅に増加しました。次に、人権が尊重されるまちづくりについてお答えします。まず、すべての人とは、生まれ、性別、障害の有無などにかかわらず、さまざまな個性のある人々を対象としています。次に、今後の人権施策の取り組み姿勢についてですが、私たちはさまざまな立場の違う人同士が関わり合いながら、社会生活を営んでおり、常に相手の人権を損なうことなく、尊重することに配慮し、傷つけ、侵害しないよう心がけていくことが大切であると考えています。本市においても、人権尊重都市宣言に基づき、引き続き一人一人の人権が尊重されるまちづくりの実現に向け、さまざまな視点から人権教育、人権啓発に取り組んでいきたいと考えています。次に、男女共同参画社会の実現についてお答えします。男女共同参画社会基本法をはじめ、いわゆる DV 防止法や女性活躍推進法などの施行とともに、自治体でも条例や計画に基づく取り組みが進み、徐々にではありますが、社会の制度や仕組みの中で男女共同参画の観点が盛り込まれるようになってきました。しかしながら、仕事や生活などの日常生活において、依然として固定的な性別役割分担意識が根強く残っていると認識しており、今後もこうした意識の解消をはじめ、人権尊重を基盤とする男女共同参画の取り組みを進めていく必要があると考えています。引き続き、本市の条例や第3次男女共同参画計画に基づいた取り組みを進めることで、性別に関わりなく、すべての個人が互いにその人権を尊重し、個性と能力を発揮できる男女共同参画社会の実現を目指していく考えです。次に、障害者の就労支援についてお答えします。本市では平成18年度から障害者への就労支援として、庁舎内実習の受け入れを行うとともに、今年度については、障害のある方を臨時職員として雇用するなど、受け入れ体制の検証を行ってきました。このような実績等を踏まえ、チャレンジ雇用制度を創設し、市の非常勤職員として雇用し、従事した業務で得た実績や経験を生かして、障害者の就労に向けたさらなる支援を行うものです。本市での就労につきましては、必要に応じてジョブコーチを配置するとともに、枚方市障害者就業生活支援センターなどの関係機関の支援も受けながら、一般企業等への就職につなげることとしております。今後につきましては、障害のある方の就労支援として、チャレンジ雇用をはじめ、さまざまな取り組みを進めていきます。次に、福祉と教育の連携についてお答えします。子どもの貧困や虐待、不登校、引きこもりなど、子どもに関わる課題につきましては、町内横断的な組織である子どもの課題対策検討委員会において、情報共有を行っています。昨年9月に実施し、この度中間取りまとめを報告しました。子どもの生活に関する実態調査において、困窮度が厳しいほど一人親家庭の割合が高い、朝食を食べないことが学習理解度に少なからず影響を与えているなどの状況が明らかになっています。引き続き詳細な分析により見えてきた課題を、子どもの課題対策検討委員会において共有するとともに、効果的な支援策を取りまとめ、実施していきたいと考えています。
次に、市政運営に対する基本姿勢についてお答えいたします。本市の魅力については、大阪と京都の中間に位置するアクセスの良さに加え、都市的な便利さを有しながら、歴史文化遺産や豊かな自然などの地域資源にも恵まれているというバランスの良さだと考えています。また、これまでの取り組みにより、医療体制や子育て、教育環境などが充実しており、あらゆる世代の人にとって住みよい町であることも枚方の魅力であると考えています。奈良教育長。はい、子どもたちの未来への可能性を最大限に伸ばす学校教育の充実についてのグローバル社会を果敢に生き抜く力、確かな学力についてお答えいたします。グローバル社会を果敢に生き抜く力とは、自らの手で人生を切り開くとともに、多様な価値観が存在することを理解し、それを踏まえて他者と共生していく力であり、それらを育む教育が必要であると考えています。また、確かな学力については、十分な知識や技能を身につけ、自ら課題を見つけ、主体的に考え、他者と共同しながら解決することのできる力であり、その育成のためには、主体的、対話的で深い学びを実現することが必要であると考えています。そのため、全中学校区に配置する学力向上に特化した専門のコーディネーターが、確かな学力を育む事業改善等を推進する中心的な役割を担います。次に、全国学力・学習状況調査についてお答えします。保護者・市民により分かりやすい公表とは、これまで抽象的表現であった結果について、より具体的に示し、子どもの学力や生活習慣の状況を鮮明にすることであり、それによって保護者や市民の方々に関心を持っていただき、協力を得ることにつながるものと考えています。このことから、平成28年度、大きくその公表内容を改めたところであります。平成29年度におきましても、より分かりやすく具体的な公表に努めるとともに、本調査の結果分析により明らかになった成果と課題を踏まえ、例えば、授業改善や家庭学習の定着を図る具体的な施策等につなげてまいります。次に、障害のある子どもの支援策についてお答えします。本市では、障害のあるなしにかかわらず、同じ時、同じ場で共に学び、育ち合う取り組みを進めています。そのため、支援を必要とする子どもの把握や支援、保護者との相談を行うと、学校における支援教育の核となる支援教育コーディネーターを配置し、学校全体での組織的な取り組みを進めています。また、医療的ケアが必要な子どもには、学校看護師を、身辺自立や歩行に介助が必要な子どもには、肢体不自由児介助員を配置し、支援するとともに、肢体不自由等により、通学が困難な子どもには、タクシー利用による通学支援等も行っています。合わせて、発達に課題がある就学前の子どもの保護者や、教職員からの相談に応じることができる指導助言を行う巡回相談も実施しています。野村議員、はい、それぞれにご答弁ありがとうございます。2回目の質問と要望をいたします。まず1、重点施策について1括弧、本市の人口減についての市長の認識について2回目の質問をいたします。
人口減少については、少子高齢化が急速に進展する中で、全国的な課題であり、多くの自治体において人口誘導、定住促進策に取り組まれていますが、先に取り組んだ者勝ちという都市間競争の様相を呈してきています。市民が安全安心に暮らせることが最優先であるはずなのに、都市間競争に巻き込まれ、人口を増やすことが目的になっているのではないでしょうか。見解をお伺いします。2、人が集まるまちづくりの推進についての1、外部有識者については意見を述べさせていただきます。外部有識者から助言をいただくことについて、必要な場合があることは理解をしています。しかし、市長就任後、外部有識者が増えているのではないでしょうか。行財政改革を進めると言いながら、外部有識者とか専門の方とかの人数が増え、報酬額が増加するようでは、おっしゃっていることとやっていることが違うのではと思っています。これまで枚方市の取り組みを進めてきたのは、市民であり、職員の皆さんです。今回の市政運営方針では、外部有識者の活用については、この項目だけでなく、他にも挙げられており、見方によっては、市長は市の職員を信用していないのではないかと感じてしまいます。市政70周年の事業に多く取り組まれるわけですが、これまで積み上げてきた70年の市政運営をより発展させていくには、外部の力を借りる前に、まず職員を信じ、職員と共に枚方市を豊かで誇りある町、していこうという市長の思いや姿勢がまずは大切であり、良きリーダーとしての市長の役割を全うすることが求められているのではないかということを指摘しておきます。枚方市駅周辺再整備について、先の総務委員協議会、建設環境委員協議会で、枚方市駅周辺再整備及び新庁舎整備の検討状況について報告がありましたが、どこで何をしようとしているのか、枚方市としての考えが全く見えてきませんでした。その後、2月28日付で本市議会に追加資料が提出され、そこには枚方市のまちづくりの考え方として、観光庁団地が含まれる五街区での合同庁舎化のイメージ図が添付されていました。そこでお聞きしますが、市長は観光庁団地が含まれる五街区で合同庁舎化を進めていく考えなのか、再度になりますが、お伺いします。丸三、氷ヶ丘地域でのまちづくりについては、2回目の質問をします。私は中学生の時から氷団地に住み、氷ヶ丘地域を気に入り、団地を出てからも氷ヶ丘に住み続け、今に至っています。この間、氷ヶ丘地域は UR 都市機構の再整備により、大きく様変わりをしていますが、住みやすい地域という認識には、私自身変わりはありません。多様な世代の居住ニーズを対応したまちづくりに向け、取り組んでいただきたいと思います。市政運営方針では、氷ヶ丘地域でのまちづくりが本市の活性化のモデルケースとなるよう取り組みを推進するとされていますが、今後どのように進めていくのかお伺いします。葛葉駅前ロータリーの整備については要望といたします。ロータリーに一定のスペースを生み出し、公共交通機関と自家用車を分けられる設計にしていただく、安心して送り迎えができる葛葉駅前ロータリーとしていただくよう強く要望いたします。改修はしてみたが効果がなかったというようなことがないよう、はっきりと効果が出るような改善策を作成いただきますようお願いをいたします。三角湖、安心して楽しく子育てできる環境の充実について、丸2、地域拠点施設については要望といたします。妊娠・出産から高齢者までの切れ目のない、一生ということですよね、健康や子育てに関する相談支援を実施する地域拠点施設は大変有意義なものだと思います。
身近な地域でこのような拠点施設や居場所はいつまでいつでも相談などができる安心な場となります。これからも市内に広がり拡充されることを要望といたします。4、子どもたちの未来への可能性を最大限に伸ばす学校教育の充実について、2、全国学力学習状況調査について2回目の質問をします。平成27年度までの抽象的であった結果についてより具体的に示すとお答えをいただきました。28年度も公表を変えて改めてより分かりやすいということをされたわけですけれども、まだそれによりもまだ具体的に示すということは一体どういうことでしょうか。また分かりやすい公表として市としての方針は納得はしていませんが、分からないこともないなと思っております。各学校に対してはどのような公表を求めるのかお伺いします。3、障害のある子どもの支援策についても要望といたします。昨年の7月相模原市にある障害者施設における殺傷事件に私たちは大きな衝撃を受けました。この世に価値のない命はありません。共に生活することによって多様性を受け入れることの重要性を改めて確信しました。当たり前に地域の学校で共に学び共に育つインクルーシブ教育を行っていくためにも、さまざまな取り組みが確実に行われ拡充されなければならないと思います。これを要望といたします。7、将来世代に大きな負担を残さない徹底した姿勢改革の推進について、枚方市の魅力づくりに公約施策の展開を図ることも、質の高い公共サービスを提供していくことももちろん必要であると私も思います。でも人口誘導のためにアドバルーンを上げるだけ上げてしまうのはいかがなものかと思います。全国的に人口減少時代を迎えていくわけですから、はじめに述べたように今現在枚方に住んでいる方に対して質の高い公共サービスを提供することによって住みよい町を実感していただく、住んでてよかったと思っていただく制度やシステムを確立する市政運営そのものも負担を残さないことにつながると考えています。質の高い公共サービスを提供していくことについては、例えば2館の小学習市民センターと図書館の指定管理者制度導入についての検証が以前には述べられていたのに、今回の市政運営方針には明示されていません。やるべきことはやるという市政に対する信頼と住民を大切にするまちづくりが求められていると思います。改革はもちろん必要ですが、強調するばかりではなく、いかに住民が大切にしていることを将来に残していくかも考えていかなければならないと意見といたします。人事給与制度については2回目の質問とします。この人事給与制度について市長は就任以来メリハリをつけることで職員のやる気を高めると繰り返し述べられています。これまでのご答弁をお聞きしていますと、メリハリをつけることとは今まで以上に勤務実績等によって処遇に差をつけていくようなことを指すものと理解しておりますが、なぜそういった差をつけることが職員のやる気を高めることにつながるのか、またこのような方向性は本当に公務労働になじるものであるのか、すべての公務職場に当てはまるものであるのか疑問に感じざるを得ません。また今回の市政運営方針では任命権者から独立した立場で人事行政に関する事務を処理する機関として人事委員会の設置に向けた検討を進めるともされていますが、本市の給与制度がこれまでから労働基本権の代償措置としての性格を持つ人事院勧告に準拠してきたことを考えれば、なぜ今の時期にこのような発想をされることになったのかについて大いに疑問に思うところです。そこでお聞きいたしますが、市長の言われるメリハリとはどういったもので、それをどのように職員のやる気につなげていきたいと考えられているのか、また人事委員会についてなぜ設置について検討が必要と考えられたのか、
どのように検討されるおつもりであるのか、それぞれお伺いします。主な事業について、1、安全で利便性の高い町を築きますについて、特殊詐欺に対する防止策の強化についてです。2回目の質問をいたします。先ほどの答弁で、本市の被害件数は大幅に増加したことが分かりました。そこで、急増する特殊詐欺に対する防止策の強化として、具体的に何か対策を考えているのかお伺いします。2、健やかに生きがいを持って暮らせるまちづくりについて、人権が尊重されるまちづくりについて、1回目の答弁によれば、すべての人の人権が尊重されるまちづくりを進めるとされたすべての人には、当然、市内にお住まいの在日外国人の方や子どもが含まれています。枚方市は在日外国人教育補助金制度をこの3月末で廃止しようとしています。そもそも民族的少数者が自国の言語や文化を学ぶことは、子どもの権利条約第30条でも保障されており、枚方市在日外国人教育に関する補助金交付要項にも、この精神に基づいて、枚方市に在住する外国人児童・生徒の教育の保障及び教育環境の充実を図ることを目的とすると明記されています。この要項も廃止されるということですが、市長は子どもの権利条約第30条についてどのように考えておられるのかお伺いします。2、男女共同参画社会の実現については意見と要望といたします。男女がそれぞれの性別を超えて尊重され、個人の自己決定、自己実現の視点から、一人一人が自らの人生を選択し、決定する権利が保障されることが、男女共同参画社会の定義ともされています。自らの人生を選択し、決定する権利、私はこの権利の保障のために、子どもは社会で育てるもの、介護の社会化として保育所や介護保険制度があると思っています。だからこそ、質も求められるわけで、行政には責任を持って役割を果たさなければならないと思っています。また、依然として男性は仕事中心、女性は家事・育児・介護中心といった性別役割分担意識が市長の答弁のとおり根強く残っていると思います。その固定観念を超え、女性も男性も職場、家庭、地域社会を含む生活領域の中でバランスよく活躍できる社会システムを形成していくことが強く求められています。待機児童ゼロを目指すことは、答弁では子育て世帯のためとありましたが、世間一般では育休を延長したり、仕事を辞めなければならないのかと悩んでいるのは、ほとんどが母親です。その不安や悩みは母親だけが持たなければならないことではないと強調しておきます。性別役割分担意識を払拭するために、これからも確実に取り組みを進めていかれるように要望いたします。一人一人の成長を支え、豊かな心を育みますについて、福祉と教育の連携についても意見と要望いたします。子どもが食事を取れているかなどの生活状況も含め、子どもを取り巻くさまざまな課題を一番把握できる位置にいるのは、日々学校や保育所、幼稚園など子どもたちと向き合っている教職員等ではないかと思っています。多忙化の中で余裕がない状況にあるのも事実ですが、やはりスクールソーシャルワーカーなども配置している学校現場で子どもたちの状況把握をきっちりとしていただきたいと思います。そして福祉につなげるなどできる支援を広げていかなければならないと思います。広げるというのは横断的に取り組んでいくことだと思っています。そして教職員の多忙化を解消しないと、この子どもたちと向き合うという時間が得ることはできません。その解消するため、そしてまた子どもそのものにも
支援をしていくために必要な予算については十分に確保していただくことを要望といたします。また子どもの生活に関する実態調査の分析作業を行い、課題抽出と支援策の検討に確実に生かしていっていただくことも要望といたします。市政運営に対する基本姿勢について豊かで誇りある枚方選ばれる町枚方の魅力挑戦について2回目の質問をさせていただきます。すいません、1回目の質問で枚方の魅力についてお答えをいただきましたが、市長は今ある枚方の魅力をさらに高め、未来に向けて夢と希望の持てる町へと発展させるためにさらに挑戦していくと述べられています。これから何に挑戦されようとしているのか具体的にお伺いをいたします。以上で2回目の質問と要望を終わります。伏見市長。野村議員の2回目の質問にお答えいたします。まず本市の人口減についての私の認識についてお答えいたします。誰もが本市において安心して暮らすことができるようさまざまな施策を推進することにより、結果として市民の定住促進や市外からの転入促進、出生率の向上につなげていきたいと考えています。次に合同庁舎化につきましては、観光庁団地が含まれる五街区を基本に検討を進めているところであり、平成29年度のできる限り早い段階で今後の方針をお示ししたいと考えています。次に郡ヶ丘地域でのまちづくりについて、人口減少、少子高齢化の問題は郡ヶ丘地域に限らず本市全域で取り組む課題であると認識しており、郡ヶ丘地域の活性化はその先行事例になるものと考えています。今後郡ヶ丘地域でも UR 都市機構をはじめとする事業者や地域住民などさまざまな主体と地域課題を共有しながら適切な役割分担を行い、共同によるまちづくりを重点的に進めてまいります。またこの取り組みをモデルケースとして他の地域にも波及させていきたいと考えています。次に人事給与制度についてお答えいたします。私が考えるメリハリのある人事給与制度とは、頑張った職員が頑張った部分を正当に評価され、かつその評価が給与などの処遇に適切に反映されることによって頑張ってよかったと実感できる制度であり、そうした制度を構築することは職員のやる気のさらなる醸成に大きく寄与するものと考えています。また地方公務員の給与につきましては、国家公務員の給与水準との均衡が求められる一方、近年より地域の実情に応じた民間給与水準をより適切に反映させることが要請されているところです。本市におきましても、これまで国家公務員に準拠し、給与改定を実施してきましたが、より専門的かつ中立的な立場で、市内の民間企業の給与水準を調査し、勧告を行うことができる人事委員会の設置は、より公平で透明性、納得性の高い人事給与制度の構築に資するものと認識しており、新たに設置する審議会において、設置の必要性を専門的見地からご審議いただきたいと考えています。次に、特殊詐欺に対する防止策の強化についてお答えします。特殊詐欺に対する防止策として、これまでから広報枚方やホームページへの掲載、駅や街頭でのキャンペーン等により、被害防止の啓発活動を行っていますが、新たに民生委員、児童委員連絡会や、介護事業所など、高齢者に携わる方への啓発活動を開始したところであり、今後もこれらの拡充を図っていきます。また、新たに音声で詐欺被害の注意喚起を行う等身大の警察官パネルの無人 ATM への設置や、枚方方の両警察署、方野市および本市の実務担当者で構成する特殊詐欺被害防止緊急連絡会の設置に向けた準備を進めており、
今後も特殊詐欺に対する防止策の強化に努めていきます。次に人権が尊重されるまちづくりについてお答えします。子どもの権利条約は子どもの権利について定める国際条約であり、少数民族に属する児童等が自己の文化を共有し言語を使用する権利等を否定されない趣旨が明記されている第30条についても尊重すべきものと考えています。次に市政運営に対する基本姿勢についてお答えします。出生数の減少や転出超過等による人口減少が続く中、新たな財源確保に向けた取り組みを進めるとともに、さらなる待機児童解消策や市駅周辺の再整備など、さまざまな施策を挑戦の姿勢を持って推進することで、豊かで誇りある枚方を実現していきたいと考えています。奈良教育長。全国学力学習状況調査についてお答えします。保護者や市民の方々に関心を持っていただき協力を得るために、本市の学校状況を具体的に示すとは、各教科における平均正答率や全国の平均正答率を1とした経年比較のグラフ、また具体的な設問における成果と課題、合わせて生活習慣などを問う質問紙調査の特徴的な結果などを示すことです。学校の調査結果の公表については、各学校が保護者や地域住民の理解と協力のもとに、適切に連携を図りながら、教育および教育施策の改善に取り組むことという、文部科学省の実施要領に基づき、また保護者や市民により分かりやすくという、教育委員会の結果公表の視点も踏まえ、各校の成果と課題を明確にし、その課題に正対した方策を示すよう指導します。野村議員。はい、ありがとうございます。3回目は、3点にわたり意見と要望をいたします。1点目は人事給与制度についてです。人事給与制度を取り入れて、本当にメリハリをつけることで、職員のやる気を高めることができると、本当に思っていらっしゃるのでしょうか。公務労働とは、人を相手にする仕事です。人に喜んでもらえるかどうか、また、市の魅力を作ることに寄与することができたどうか、がそれぞれの職員が仕事に誇りを持つことができ、頑張ることにつながると私は思っています。差をつけることでやる気は生まれないと指摘をしておきます。それと人事委員会ですが、私自身も不費負担の職員であったことがありますので、府の人事委員会とかを見ておりましたが、人事委員会そのものに公平性とか透明性とか納得性があるとは私自身は思っていません。都合の良いように調査する企業の数を変更したり、基準となる号泣を変えたりしています。中核都市では全国で1市しか設置されていないと聞いています。なぜ設置の必要性を感じるのか私には理解ができません。それよりも審議会のメンバーや人事委員会のメンバーへの報酬でまた費用が増えることの方が問題が大きいのではないかと指摘をいたしております。2点目は学校教育についてです。子どもたちにつけさせたい力とは一体何でしょう。自らの手で人生を切り開くとともに、多様な価値観が存在することを理解し、それを踏まえて他者と共生していく力、十分な知識や技能を身につけ、自ら課題を見つけ、主体的に考え、他者と共同しながら解決することのできる力と教育長は答弁で述べられました。私も同じように考えています。しかし、市政運営方針から読み取れるのは、全国学力学習状況調査の結果が
その力というように読み取れてしまいます。学力とは何なのでしょうか。子どもたちにつけたい力と学力とは乖離しているものなのでしょうか。いや、それは違うと思っています。学力学習状況調査の結果をもとに学力状況をよく分かりやすく公表するとは何のために、誰のために行われるのでしょうか。分析結果をもとに児童生徒への教育指導の充実や学習状況の改善等に役立てることが学力学習状況調査の目的です。市民が本当に関心あるのは枚方市の教育環境がどうなっているかとか、教育内容がどうなのかとか、そういうことであり、学力学習状況調査の結果正答率ではないと思っています。私は結果の分析で知るべき内容は生活習慣との関連だと思っています。家庭の経済格差が教育格差に大きく影響があると言われています。生活習慣との関連から見えてくる課題にどのように対策を講じるか、それこそ福祉との連携強化の中で取り組んでいくべきことではないでしょうか。12月定例月議会において我が会派の大橋議員が指摘をされましたように、各学校での公表には学校の序列化につながらないことを強く要望します。その時の教育省の答弁でも、数値だけを一人歩きさせ序列化につなげられる懸念につきましては、すでに他の市町村で学校がホームページで平均正答率等を公表している教育委員会の情報も収集しながら検証してまいりますと述べられました。その検証が終わるまで数値の公表は絶対にすべきではないということを意見として言います。同時に学力学習状況調査の結果の向上がイコール学力の向上ではないということも確認をしてほしいと思っています。校長に求めるその公表の仕方、学校のそれぞれ特性があるので学校ごとによってはやはりその公表の仕方が違うと思います。それを教育長が思われた、行為してほしいと思われたこと違うかったからといって、まあ、12月議会の繰り返しはしませんが、そういうことがならないように、やはり学校現場にそれは任せていただけるように、学校現場の自主性というか主体性を大事にしていただきたいと思います。3点目は枚方の魅力、豊かで誇りある枚方についてです。先ほども述べましたように、私は平野中学校の時から枚方に住んでいて、で実際自分が枚方市の学校に教員として就職を決まった時はとっても嬉しかったです。比較平和都市宣言や枚方市平和の日の制定などの平和施策、また福祉施策、特に障害のあるなしに関わらず共に地域で生きることを大切にしていたこと、全国で初の病児保育を含む保育行政、そういうことなど枚方市民として誇れるものがたくさんありました。また教諭となって就職しました、その自分が行う枚方の教育についても私なりに誇りを持っていました。例えば氷ヶ丘地域の平和利用や保育所運動など市民活動が活発であったということも聞いています。枚方定時と呼ばれる社会教育の取り組みもあり、社会資源が豊富でした。その時の市長のリーダーシップのもと、一人一人を大切にするまちづくりがそこにあったと思います。もちろん、市長が答弁で述べられたように、都市的な便利さを有しながら、歴史文化遺産や豊かな自然などの地域資源にも恵まれているというバランスの良さも、枚方の魅力だと私ももちろん思っております。そんな誇りある枚方です。が、枚方市に住んでいるすべての人がそのように感じることが重要ではないでしょうか。市長はあらゆる世代の人が心の豊かさを実感できる町にしていきたいと言われていますが、一方でこの3月末で在日外国人教育補助金制度を廃止されようとしています。
子どもの権利条約第30条を尊重すると言いながら、実際には少数民族の子どもの教育権を剥奪し、これは子どもの権利条約に違反をしています。その子どもたちにとって、この枚方という町はどのように映るのでしょうか。これは枚方市が排外主義を助長したということにもなります。この動きこそ、枚方の将来に大きな負担を残すことになるのではないでしょうか。どれほど市長がかっこいい言葉や前向きな言葉を並べられても、その子どもたちや、もうすでに私には響いてこないでしょう。枚方の魅力とは人それぞれ違うでしょう。その違いを認め合ってこそ、豊かで誇りある枚方になるのではないでしょうか。市民、市長が本当に選ばれる町を目指すのであれば、市政運営方針で述べられた通り、すべての人の人権が尊重され、マイノリティの人たちにとっても住みたい、住んでよかったと思われる町づくりを推進すべきです。すべての人の人権を保障し、誰をも排除しない豊かで誇りある枚方を主張、本気でそんな枚方市の実現を目指そうではありませんか。職員とともに議会と議論しながら、そして市民も一緒にそんな町を作ろうではありませんか。と訴えて、私の、連合市民の会の代表としての質問を終わります。具体的な取り組みについては、予算特別委員会で会派からの予算委員がそれぞれまた質問追及をさせていただきますので、どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。これにて野村育陽議員の質問を終結します。